か。あ、でも切ってるかもしれないね。切ってこう挟んでるかもしれないね。美味しそうだな。いいなぁ。美味しそう。メロンパン食べたい。普普通の感想。メロンパン食べたい。我慢できなかった。すいません。読みますよ、ニエチネーム。はいはいはい。くしゃみしました。すいませんでした。緊急クエです。緊急クエです。増田、くしゃみなう。はい、もう一つ。ニエチネームレーマーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。吉田さん、ダーマス君、ニエチはニエチは最近風の強い日が多いですね。先日包まれながら。あ、ごめん、最後の目に。最後の。やっていくしかないですか。そうやな。じゃあちょっとやっていこうか。じゃあ、こんなのがあるんですよ。